君は伝説の中にいる。さあ、どの戦いを紡ぐのかお選びなさい。また聖戦が始まってしまうのですね。あなたは負けることはない。私は信じています。海王ポセイドンとの死闘から数日後、243年前の聖戦でアテナによって封印された魔塔が崩壊し、閉じ込められていた冥王ハーデスの108人のスペクターが復活した。地上の愛と平和を守るため、新たなる聖戦の火蓋がここに切って落とされたのである。ポセイドンとの戦いが終わり、平和が訪れたかと思われた地上世界だが、新たな、そして真の危機が訪れようとしていた。お、ついにこの時が来たか。243年間、わしはこの五老峰の大滝の前に座したまま、一歩も動かず監視し続けたが、それももう終わりのようじゃ。ここから西へ1000キロの彼方の秘境、そこには全聖戦においてアテナが邪悪を封じ込めた巨塔がそびえ立っている。だがそのアテナの封印ももはや効力を失う時が来たのじゃ。今こそその封印は解ける。そして冥王ハーデス率いる108の魔聖が闇の底から蘇る。この地上を暗闇と恐怖によって支配するために。だがアテナとアテナを守るセイントがいる限り、ハーデスたちの思い通りには決してさせん。新たなる聖戦が今再び始まるのじゃ。非常事態が発令され、守りを固めるサンクチュアリに奇怪な現象が起こっていた。慰霊地に眠るセイントたちの墓が内側から崩したように荒らされ、兵士たちが亡霊のような敵に襲われたのである。そして第一の宮、白陽宮を守るゴールドセイントムーの前に、ボロ布をまとった謎の男が現れたのだった。何？あなたは？ムーよ、お前に命令する。12時間以内にアテナの首をここへ持ってくるのだ。いかにあなた様のご命令といえども、それだけは。バカめ、このお方に従わぬことがどれほどの罪悪かよく分かっているよ。そうだぞムーよ。何？お前たち、キャンサーのデスマスク、ディスケスのアフロディーテ、未だに成仏できず死霊となってさまよい出たか。死霊ではない。俺たちは冥王ハーデス様に忠誠を誓い、新たなる命を与えられたのだ。さあムー、そこをどけ。アテナの首は俺たちが取ってきてくれるわ。どかぬというのなら力ずくで従わせるのみよ。ゴールドセイントの使命は何人にも砕けぬ。君ごときの技、このアフロディーテが粉砕してくれる。ファイト！
ロイヤル。なぜお前にゴールドクロスを取っているのだ。違う。冥界の宝石のように黒く光り輝くこの石はこれか。いわば死の国の黒石。さあプリス、冥王ハーデス様に忠実なる死の国の戦士、スペクターの証を。命の機械にハーデスの倉庫になり下がり、アテナのお命まで狙いに来ると。それでもかつてはアテナの戦士だ。恥をして黙れ。この世でぬくぬくと生を貪っているお前に死の世界の恐怖は分かるまい。デモンドそこをどけ無よ。お前はあのお方に逆らうつもりか。あのお方に逆らうことそしてできはしない。お前の戦いは本当だと思っているのか。アリアンドー、これで終わりにしよう。ただそれも言うと。ロイヤルデモンドー、カーダストレボリューション。お前の技ならこのアフロディーテが粉砕してくれる。触れるもの全てを噛み砕く。ヒラニアンローズでな。やってみるがいい。このクリスタルオールを破壊できますとなど敵はしない。これからですよ。ウィナー。さあ舞い戻れ死の国へ。なん、もう気を引き締めねば。さあいい加減にそこをどけムー。この白妖球を敵から守るのがアリエスのムーの使命。たとえ殺されたとしても通すわけにはいかん。ならば望み通り殺してくれるわ。死ねムーよ。待てムー、どうしたんだよ一体。デスマスクにアフロディーテ、これは夢か。それともこいつらは幽霊なのか。ムー。幽霊ではありません。冥王ハーデスの戦士スペクターとして蘇ったのです。ハーデスのスペクター。ハーデスこそがアテナの倒すべき真実の敵。ハーデスとの新たなる聖戦のためにアテナは私たち戦意とこの時代に生を受けサンクチュアリに集ったのです。だからポセイドンが復活した時もゴールドセイントたちはサンクチュアリから動かなかったのか。だったらムー、俺も戦うぜ。それは無用です。今すぐ帰りなさい。え、ここはもはや君のようなブロンズセイントの来るところではありません。立ち去らなければアテナの名のもとに死を与えます。死？これはアテナのご意志なのです。え、嘘だ。俺たちはアテナのセイントなんだぜムー。これは何かの間違いだ。沙織さんにアテナに会わせてくれ。やかましい。お前たちはもう用済みなんだよ。さあ早く消えろブロンズのクソガキめ。消えるのはお前の方だ。やってやるぜ。来いデスマスク。来いデスマスク。本当のカニみたいにあぶく服までやってやる。早く消えろブロンズのクソガキめ。ファイト。なんだそのボロクロスは。ムーに修復をしてもらえるとは哀れなやつ。そんなボロクロスでこの俺様に勝てると思っているのか。お前を倒すのにクロスなんか関係ない。今俺はものすごく頭に来てるんだ。やってやってやりまくってやるぜ。なんといいぞ、クロス。まったくクソ生意気なガキどもだぜ。よっしゃー。おーやー。このクソガキ、お前を冥界の穴ユボツ平坂に蹴り落としてやるぞ。この穴に逆戻りするのはデスマスク。お前だ。立てデスマスク。
調子に乗りやがって、こうなれお前を一番の島隅にあげてやる。ウィノー、俺のコスモの方が少し上だったようだな。これが俺の実力だ。とどめだ、デスマスク。どうした俺に攻撃を。言ったはずです、早々に立ち去らねば死を与えると。俺はもうアテナのセイントとして用済みなのか。セイヤ、安らかに眠りなさい。スターライトエクスティンクション。消えた、セイヤの体が。スターライトエクスティンクション、相変わらずの恐ろしさよ。だが私の目までごまかすことはできぬ。ペガサスをどこへ飛ばした。どことおっしゃられた。死の国以外に行く先はありません。まあよかろう、たかがブロンズの子供一人。デスマスクにアフロディーテよ、アテナの首を取ってまいれ。言ったはずです、この白妖球を死んでも守るのが私の使命だと。さあお前たち、舞い戻れ死の国へ。スターライトエクスティンクション。マニー、うわー。デスマスクにアフロディーテよ、お前たちの肉体は完全に消滅し死の国へ逆戻りした。ゴールドセイントの誇りを忘れ、アテナのお命を狙った報いだ。もう二度とこの地上に戻ることはできない。ムーよ、愚かなのはむしろお前の方だぞ。その二人を消したところで戦いが終わるわけではない。むしろお前にとって辛いことになってゆくのがわからんのか。お言葉ですが、それでも引くわけにはいきません。ハーデス軍、108人のスペクター全て片付けるまでは。108人のスペクターのことではない。アテナの首を取りに来たのはデスマスクとアフロディーテだけではないのだぞ。なんですって。冥王ハーデスの手先として死の国から蘇ったデスマスクとアフロディーテを倒したムー。しかしそれで戦いは終わりではなかった。新たなるスペクターたちがムーの前に姿を現したのだった。アテナの首を取りに来たのはデスマスクとアフロディーテだけではないのだぞ。なんですって。確かにまだ数人のスペクターがいるのを感じる。しかしこのコスモは以前出会ったことのある人間の。まさかお前たちまでハーデスの誘惑に負けアテナを殺しに来たというのか。サガ、カミ、シュラ。その通りだ。そこをどけ、ムー。相手は誰であろうと、この白妖球を守るのが私の使命。毒気はないようだな。ならば排除するまで。わからぬ。何故ハーデスの軍門などに
どけ。どかぬなら排除するまで。ファイト。シュラシ、一体どうしたというのだ。どうもよ。覚悟。カホドブキトンはダーンのエクスカリブアテナへの忠義の証ではなかったのか。言うことは何もない。俺の邪魔をする者は皆必死するまでよ。もう一度だけ言うぞ、ムー。おとなしく我々を通す。ここを通りたくば私を殺すしかないぞ。デスマスク、アフロディーテと戦う。ラエン聖剣エクスカリバー。ここまで俺を手こずらせるとはな。アテナを守る、まばたきの時も。ハーストの手段に下ったお前、これからですよ。押すわけにはいかぬ。この力はまさしく、ボルトン、覚悟はできました。シュラのもの。さあ、行こう。エクスティンクション。安らかに眠りなさい。死の国へ戻れ、シュラよ。このまま続ければどうなるか分かっているな。もう諦めろ。言ったはず。なかなかやりなさい。わけはいかない。レボリューション。KO。さらばだ。ウィナー。あなたの魂が血の涙を流して慟哭するのを感じました。少し油断してしまいましたか。ここは通さぬ。ムーに無駄な血を流させるな。もういい、シュラ。私が代わろう。か、神、なぜ私たちが戦わなくてはならないのだ。ゴールド選挙の使命は何人にも砕けぬ。私に残された時間は少ないのだ。ファイト。オーロラエクスキューション。カダフォレボリューション。オーロラエクスキューション。カダフォレボリューション。カダフォレボリューション。フリージングコンビ。これからですよ。オーロラエクスキューション。さすがに疲労しているようだ。まだやるというのか、この体で。諦めるものか。これからですよ。オーロラエクスキューション。ただそれを言うと。ムー、それだけ。いかにお前といえども、我ら三人を全て相手にはできまい。ただそれを言うことはない。吐くよ。手は一歩も遠ざん。俺たち本当に魂を売ってしまったの。私は自分のすべきことをするだけだ。アテナに歯向かうことにお前のすべきことだというのか。その恐ろしさを教えてやろう。覚悟はできましたか。スターダストレボリューション。安らかに眠りなさい。KO。 ウィナー。あなたの魂が血の涙を流して慟哭するのを感じました。これに満足せず、もっと精進いたしましょう。もういい、カミュ。ムーほどの男、素直に毒はずもあるまい。ならば人思いに葬ってやるのがせめてもの情け。さあ、お前まで。あ、これは
泣いている。サガ、サガの心が泣いている。いや、サガだけではない。神、シュラ、彼らの魂が血の涙を流して慟哭しているのがこのムーには感じられる。まさか、まさかお前たちは。ムーよ、覚悟。サガよ、もうよい。ムーの動きは今この私が封じた。これはまるで金縛りにあったように体が動かない。ムーのとどめは私が刺す。お前たちは早々にアテナの首を取ってまいれ。くれぐれも言っておくが、12時間以内だぞ。それまでにアテナの首を取らなければ。分かっているな。はっ、では行ってまいります。待て、サガ。アテナの首を取るべくサンクチュアリを進むサガたちは、スペクターと壮絶な相打ちを遂げたアルデバランの横を通り抜け、金牛宮を抜けて第三の宮、掃除宮にたどり着いた。かつての主サガが姿を消して以来、長らく無人となっていたはずの掃除宮。そこでサガたちは謎のセイントに行く手を阻まれる。ジェミニのゴールドクロスをまとうセイントの正体に気づいたサガは、カミウとシュラを先に行かせて1対1で対峙するのだった。神の罰を受け、とっくに死んだかと思っていたが。神の罰を受けたのはお前の方ではないのか。サガ、アテナを殺しサンクチュアリを乗っ取るという愛された野望に敗れたお前は天罰を受け、自ら死を選ぶに至ったはず。それが今またこうしてハーデスの巣窟となり、スペクターの先陣に立ってアテナのお命を狙いにやってくると。サガ、やはりお前という男は真の悪そのものだったのだ。黙れ。その悪をこの私に植え付けたのはどこのどいつだ。しかもお前はかつてこのサガを、アテナを死ぬほど憎み続けていた男のはず。そのお前がなぜジェミニのゴールドクロスをまとい、この掃除宮を守っている。一体誰の許しを得たのだ。マスクを取って答えよ、我が弟カノン。もちろんアテナのお許しを得たのだ。バカな、アテナが悪行の限りを尽くしたお前など今さら許すと思うか。アテナはスニオン岬の岩楼で、そしてポセイドンの海底神殿で大いなる愛を見せてくださった。心の中の悪を全て洗い流し、この罪深いカノンもお許しになられたのだ。これからはアテナのため、正義のため戦い抜くのみ。邪悪の輩はこの掃除宮から先は一歩も通さぬから、覚悟しよ、サガイ。やはりお前という男は真の悪そのものだったのだ。バカめ、そんなまやかしがこのサガに通用するか。ファイト。アテナのため消し止め、この掃除球は絶対に通さない。お前のうっけらな忠誠心、このサガは剥がしてくれる。消し止め。カンナ、消し止め、消し止め。貴様、花が見える。
今さらお前がジェミニのセイントとしてアテナに忠誠を尽くすなどと少子千万。何がそんなのあるんだよ。わしはあんたのため、あなたの正義のために、今さら戦いに行くのに。お前の心は悪意深くに染まれていて、決して拭うことなどできはしない。これは私が一番よく知っていることだ。お前が知っているのは計算で前の話。カモンのこの力、まさにゴールドセイントのものだ。ケイオウィナー、アテナを裏切った罪は重いぞ。サガバ、私の本来の力はこんなものではない。カノン、お前がいる場所が分かったぞ。この一撃を食らえ。幻影が消えた。ここからコスモを飛ばしたくらいでやられる男ではないだろうがな。それにしても、あいつが、あの弟が私に代わってこの掃除機を守ろうとしてくれたと、まさか、まさか夢にも思わなかったぞ。だが、お前が本当に悪の心を捨て去り、純粋に正義に目覚めたかどうか、真に問われるのはこれからだ。それは全てお前の行動で示してもらうぞ、カノン。白陽宮にてスペクターを迎え撃つムー。しかし謎の男の力により全身が金縛りに遭い、動きを封じられてしまう。謎の男がとどめを刺そうとしたその時、何？十二宮の日時計に火がついた。これは一体誰が？わしじゃ。どこ？243年ぶりじゃが、まさかこのような形で再び出会えるとは思いもしなかったぞ、我が友シオンよ。そして佐賀の乱で命を落とした教皇、その名もかつてのゴールドセイント、アリエスのシオンよ。我が大恩あるシアリエスの死を、このわしと同じ261歳のはずが、まるで243年前の全聖戦の時と変わらぬ若さじゃ。驚いたかどうか。これが冥王ハーデス様のお力なのだ。それに比べてどうこよ。おいたな。幻よ。何？わしがなぜ日時計に転化させたと思う？お前たちの命など、あの日時計が消えるまでの幻、それはしよ、お前たち自身が一番よく分かっているはずじゃ。このままわしが引き受けた。行け、ムーよ。お前はすぐさま佐賀たちを追うのじゃ。戦うつもりか？どうこ、老いぼれた今のお前には勝ち目などないぞ。お待ちください、老師。お前は死竜？老師、遅ればせながらただいま到着いたしました。どうかその者の相手はこの死竜に。この死竜、
全力でお前を倒す。たかがブロンズといえど目障りだ。ファイト。目が不自由な上にそんな傷だらけのクロスをまとって一体何をする気か。もちろん戦うのだ、正義のために。たかが雑魚といえどもこれ以上ちょろつかれるのも目障りだ。お前から先に葬ってやる。何の東京ってよさえるな小僧ども。ロサン優勝。小僧春麗に見とく五郎派を六歩とのないように手に置いたはず。不自由な目をしてなぜ動いたのじゃ。東京ロサン、小僧ども。それはこちらからお聞きしたいことで、サンクチュアリがこのような危機の時、なぜ私たちブロンズをのけ者になさるのですか。全てはアテナの軍師のことです。ロザン優勝。ウィナー。その程度で竜の鱗は剥がせん。これぞ鍛錬の賜物。お前たちはもはや十分に戦ってくれた。せめてこれから安らかに生きてほしいと願うアテナのお心がわからんのか。しかし私はセイントです。多くの同志が戦っているのを見ぬふりをして生きてゆくことなどできません。わかった、シリュー。アテナにはわしからお詫びしておこう。して仲良く視界へ送ってくれるわ。シオンよ、わしがなぜ243年間も五郎法の大滝の前に座したままだったと思う。なんだ、どうこの体から立ち上るこのコスモ。何？どうこの皮膚がひび割れて18歳の頃のような若々しい肉体が現れるとは。どうこ、243年ぶりにライブラのクロス装着。いずれ来る最悪に備え、アテナよりミソフェサメノスを施された。わしの心臓は1年に10万回しか動くことはなかったのだ。10万回といえば心臓が1日に鼓動する回数。お前にとって243年は243日に過ぎなかったというのか。シリュウよ、早々にムーの後を追い敵を蹴散らせ。行くぞシオン、ここでわしがお前を止める。243年ぶりの決着をつけようぞ。どうか往生してもらうぞ。ファイト。まだまだ百流派赤いはこれからじゃ。ロサヨナコロども、ワンサウザンドウォーズにするわけにはいかん。これしか。本当にこのシオンと対等になったのか試してやるぞ。くらえ、どうこ。若返ったわしの力をアラドラの方がよいとしよう。どうした、どうこ。若返ったのは見てくれだけか。慌てるでない。わしはこれからじゃ。さすがシオン、そんなものこの体になったとはいえ楽には勝たせてくれんだ。当然だ、死ね。どうこ。お前ほどの男でも命の欲望に負けたと思うと悲しいぞ。今一度死んで東のシオンに戻れ。なんという凄まじいコスメ。あの老いぼれから発せられたものとは。世紀に満ちたコスメ。今のお前はあの若き。
ウィナー。ようやく決着がついたのシオンよ。この銅庫も置いてしまったか。どうだシオン、わしのパワーを押し切れるか。まさしくこれは銅庫が若い頃の絶頂の頃のパワーだ。しかしこれでは一番恐れていた事態に陥ってしまうぞ。お互いのパワーが完全に対等になった以上、ワンサウザンドウォーズに陥るか、それとも二人とも消滅するかの二つに一つ。そうなる前にどうあっても倒さねばならん。喰らえ銅庫。バカめ、自ら消滅を望むかシオン。ロシ、ロシとシオンのコスモが消えた。掃除球の迷宮を脱出したサガ、シュラ、カミューの3人は処女球に足を踏み入れる。その球を守るのは最も神に近い男、乙女座バルゴのゴールドセイント、シャカであった。サガと共に侵入してきたスペクターたちを一撃で全滅させた後、シャカはサガたちに問いかけるのだった。サガ、シュラ、カミュー、お前たちを監視していたスペクターの雑魚は片付けた。これでもはや心配あるまい。さあ今こそ本心を打ち明けてくれ。本心ならば言おう。アテナの首を取ることだ。そうか、お前たちほどの男、ハーデスの軍門に下っているのではない。きっと心の底では私たちに言えぬ何かがあるのだろうと思っていたのだが、これではっきりと私の心も決まった。この釈迦の一命をかけ、今こそお前たちを撃つ。処女宮をこれ以上血で染めることはアテナに対して恐れ多い。三人とも私について来い。どこへ行く、シャカよ。死に場所さ。何？なんと処女宮の脇にこのような広大な花園が。これが噂に聞くサラ掃除の縁。シャカはブッダの生まれ変わり、死ぬ時はサラ掃除の下、そう聞いたことがある。シャカは我ら三人を相手に死ぬ覚悟だ。迷わずあの世に行ったな。よかろう、間違いなく葬ってやるぞ。ファイト、我が聖剣の前に散れ。自ら死に場所と定めたサラ掃除のもとへ間違いなく葬ってやるぞ。早まるな、死に場所になるのはお前たちの方かもしれんぞ。この私、我が聖剣の前に散れ。葬る。アテナの随一の中心であったお前がなぜ。さあこの世は諸行無常、そうだろう、変わらぬものなどこの世にはないのだ。我が聖剣の前に散れ。さすが降臨。このままでは終わらん。残念だが主来、お前はここで終わりだ。どこにも逃がさん。Yeah!
顔を人形代わりに迷わずあの世へ行きたまえ。もうかかるつもりか。言うのは貴様だ、釈迦。浮かせたのはお前だ。裏へ聖剣エクスカリバー。強力弾。さすがはエクスカリバー、恐ろしい切れ味だ。オウム剣だ。これだけかな。我が聖剣の前に地移動を渡そうか。おお変な攻撃。KO ウィナー。おとなしく冥界で朽ち果てよ。道が見えぬ。心して仕掛けてこい。もはや語るまい。ファイト。シャカ、オーロライズ。今度は私が相手だ。私の放つこのトークの中、いつまで自由に動くことができる。これだけかね。オーロライエクスキューション。フリージングコース。この私。コビ。オウム。変なコース。カミュー。それらの五感、ことごとく奪ってくれる。そうはいかんぞ、シャカ。お前の亡骸は。サラ・ソウジュの下ではなく、このカミューの陶器で氷漬けにしてやろう。さあ、冥界に送り返してくれるか。どうだ、死ぬのは恐ろしいか。愚問だな。一度は滅んだに、死など恐れるに足りん。オウム、なぜハーデスになった。カミューよ。 KO ウィナー。不浄なコスモでは私は倒せぬ。なかなか侮りがたいものよ。修羅に生きる者どもか。お前の死は無駄にはせん。ファイト。行くぞ、シャカよ。消えろ。これだけかね。消し取る。これだけかね。アナザーディメンション。お前たちの悪は見えぬ。お前は本当は。くどい。我らの目的はアテナの首のみ。家の絵以外にはない。どうしたシャル。親の栄養ではお前には勝てぬ。かつてゴールドセイント最強と言われたお前が相手だ。このシャカ無傷では死ねない。よかろう。私この命をかけてお前を撃ってんだ。今楽にしてやる。行くぞ、シャカ。あなたを終わりにさせてもらう。その言葉そっくりそのまま返そう。お前の不条な土足でもうこれ以上十二級の石段を汚すことはまかにならん。ウィナー。サラソウジュの花は散らぬ。
道が見えぬ。バルゴの釈迦、最大の奥義、天武法師。この天武法輪にかかった以上、もはやお前たちは攻めることも逃げることも不可能だ。なお、しまった。我々は釈迦の術中にはまってしまったのか。私を倒すため、お前たちに残された唯一の方法は、もはやあれ以外やるまい。何？あれとは、まさか。そうだ、ゴールドセイント究極の影の東方、アテナエクスクラメーション。アテナエクスクラメーションだと。あれは、あれだけは。もはやハーデスの戦士となり下がったお前たちが何をためらっているか。そうか、釈迦よ。ならば望み通り、アテナエクスクラメーションをくれてやろう。待て、サガ。アテナエクスクラメーションをやってしまったら、俺たちはもうセイントだった証を剥奪され、死して後も未来永劫族の烙印を押されてしまうのだぞ。我々はどうあってもアテナの元へ行かねばならん。そのためなら喜んでセイントの名も名誉も捨てるべきではないのか。そうだな。我らは一度死んだ身、卑怯者のそしりも甘んじて受けよう。行くぞ、釈迦。そのあまりに凄まじい破壊力のため、神話の時代よりアテナに禁じられた究極の影の東方、アテナエクスクラメーション。荒屋敷、風よ運べ、アテナのもとへ。荒屋敷、舞い散る花びらに血文字で書いた辞世の句を残し、サラソージの下で釈迦は消滅した。それを見届けたサガたちが処女宮に戻ると、そこには駆けつけたムー、シリュウ、そしてアイオリアの姿があった。釈迦の死を悟ったアイオリアはまさに怒れる獅子と化していた。眠れる獅子が怒りに目覚めたか。アイオリア、彼らは釈迦の天武法輪にかけられて、もはや廃人も同然。そんな者たちをあえて撃たなくてもよいのではないか。釈迦がなぜ死んだのか、そこにはもっと深い意味が隠されているような気がするのだ。ムーよ、思慮深いことは結構だ。しかし目の前で同胞が殺されているのを見て何の行動も起こせない奴はもはや男として認めん。さあ、かかってこい。今度はこのアイオリアが相手だ。ハーデスの倉庫に成り下がったか。よみがえりし我がエクスカリバー、受けてみよ。ファイト、エクスカリバー。待ってこい。さあ、これをお前たちの意志の根を止めるまでだ。受けよ。やるしかない。俺が相手になろう。我が聖剣の前に注意。ハイトニングボルト。カホどもか。エクスカリバー。さあ、エアクを。
様。エクスカリバー。ヘッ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 。釈迦に詫びよ。まさに怒れる獅子といったところか。しかしこのままでは終わるわけにはゆかぬ。ライトニングボルト。獅子の方法を。さすがアイオリア、恐るべきパワーだ。ライトニングボルト。お前の力はそんなものか。卑怯者にはもはや戦う気も失せたのか。まだここで終わりはするかね。死なせたのはお前だ。貴様には失望した。言い切ることもなく、まだ抗うとは。食いることなどあるものか。ウィナー。スペクターなどこの俺が粉砕してくれる。アテナのゴールドセイントとして恥じぬ戦いをせねば。今こそレオの力を見せてやる。言うことは何もない。ファイト。次はこのカミユが相手だ。彼が相手であろうと同じ。俺は機関とまで葬り去るのみだ。オーロラエクスキューション。受けよ獅子の牙を。うわっ。俺には機関ぞ。フリージングコース。死に損ないの神がこれほどコスモを高めるとは。どけアイオリア。フリージングコース。貴様。前の怒りを凍りつかせてみせる。まだまだこんなものではない。甘く見るな神は。釈迦一人に三人がかりで命を奪うとは。戦意ハイトニックの奴らに襲われ。今はアテナの元へ突き進むのみ。俺には効かんぞ。オーロラエクスキューション。受けよ獅子の牙を。ハイトニングそれが貴様の限界か。石の怒りを受けよカミュー。覚悟しろカミュー。ここがお前の二度目の死に場所だ。アイオリアよ、私はまだお前に撃たれるわけにはいかぬのだ。狂気の恐ろしさを教えてやる。KO ウィナー。あの世で釈迦に詫びよ。これでは兄さんに顔向けできん。アイオリアよ、我々に残された時間はあと4時間余り。それまでにたとえ張ってでもアテナのもとへ行かねばならない。それを阻む者はたとえ誰であろうと釈迦のように殺して通るまで。面白い。ならばこちらも言おう。もはやお前たちはここから一歩も進むことはできぬ。落ちるところまで落ちたか。邪魔をする者はどんな手段をもってしても釈迦のように殺す。
ファイト。見ろ、手に天下月を出てきたのか。シャガが死んだというのに黙って見ていられるか。バカな。アナザーディメンション。私もできることなら釈迦の仇を討たせてやりたい。なんだと。だがまだここでお前にやられるわけにはいかんのだ。俺が仇だ。どうするか仕組みかしたのか。十五発のうちに猶予を与える慈悲深い技。お前たち邪魔をするな。見ろ、我々には時間がないが、まだ殺されてやるわけにはいかん。ウィナー、これが悪に染まった者の末路だ。見たか、これが真紅の衝撃よ。言ったはずだ。我らに残された時間はあと4時間余りしかない。邪魔する者はどんな手段をもってしても釈迦のように殺して通るとな。三味一体のあの構えは一度犯した禁断の技、今さら何のためらいも持たん。お前たちも全員釈迦と同じように消し去ってくれよ。サガよ、何か忘れてないか。こちらにもゴールドセイントが3人いるのだぞ。あれはアテナエクスクラメーション。バカな。そう、バカなことだ。これはビッグバンにも匹敵するアテナエクスクラメーションがぶつかり合えばサンクチュアリ全体が消滅してしまうことだろう。サガよ、そんな愚かな技の掛け合いをあえて選ぶか。望むところよ。サンクチュアリ全体が消滅するならアテナの首を取る手間が省けるというもの。愚かな。もはや問答無用。アテナエクスクラメーション。アテナエクスクラメーション。互角か。落ち始めたぞ。よっしり。この均衡が崩れた後の衝撃にゴールドクロスのないお前は耐えられない。そんなことで逃げるなら初めからここへは来ない。これでもアテナのセイント、血はもとより覚悟の上。行くぞ。最大の昇竜派。サラの花びらに血文字が。これは釈迦が私に託した句。荒屋敷釈迦。やっとわかりました、あなたの死の意味が。そして今こそ私の覚悟も決まりました。2つのアテナエクスクラメーションの激突により処女宮での戦いは終わりを告げた。もはや戦う力を失ったサガたちだったが、アテナはゴールドセイントたちに彼らの命を奪うことを禁じ、自分のいるアテナ神殿まで連れてくるよう命じる。そして彼らの前でかつてサガが赤子のアテナの命を狙った黄金の短剣で自らの喉を突き死を選ぶのだった。一方
ムーのスターライトエクスティンクションにより12級から遠方へ飛ばされたセイヤだったが、ただならぬ気配を感じ12級へ舞い戻った。アテナエクスクラメーションの余波で気絶していたシリュウ、駆けつけたヒョウがシュンと合流してアテナ神殿へと向かう。そこで見たものは、全てが終わった後アテナの血に濡れた探検だけだった。俺たちは一体何なのだ。アテナを守るセイントでありながら、沙織さんが死ぬまで何一つできなかった。俺たちは無力だった。名ばかりのセイントだ。何を泣き言を言っている。その声はシオン。何、こいつが全教皇でありながらハーデス軍に寝返ったという男か。アテナは死んだ。だが本当の戦いはこれから始まろうとしているのだぞ。何をわけのわからないことを言ってるんだ。アテナの仇くらえ。コスモが燃えている限り俺は命を懸けて戦う。その程度で私に勝つつもりか。ファイト。よくも、よくも当てた。何の、ヤオリさんを。この後に及んでの泣き言とは、アテナの戦意とも地に落ちたな。何の、お前たちの怒り、苦しみ、悲しみはこの程度か。なんと小さいことよ。なんだと、裏切り者にそんなことを言われる筋合いはない。アテナを、アテナを返せ。何の、少しは受けてやろうとは思った。そろそろいいだろう。コスモよ、まだまだ見るがいい、高校の力を。何の、ひらろ。くそ、お前たちに伝えねばならぬことが。まだまだ。いい加減に頭を冷やせ。うるさい、お前から聞くことなんて何もない。まだまだ。不甲斐ない、そんな実力でよくセイントを名乗れたものだ。なんだ、よくも抜け抜けたそんなこと。くそ、いるがいい、高校の力を。ウィナー、俺は戦うぜ。全力で戦って勝ち続けてやる。コスモが消えそうだ。うろたえるな、小僧ども。よく聞け、お前たち。これからアテナとシャカの死の意味を、全てのことを教えてやる。そして教皇としてお前たちに命ずる。直ちにハーデス城へ乗り込んでハーデスを倒せ。な、何？ハーデスを倒せだと。シオン、あなたは敵か味方かどっちなんだ。たとえ死してもアテナのセイント、ハーデスなどに寝返る者が一人でもいると思うのか。ではなぜ
今まで執拗にアテナの命を狙いに来たのだ。全てはこのためだ。アテナの血を受けたアテナ心臓が冥道とともに輝きを放っている。これは一体アテナの巨大な心臓が消えた。消えたのではない。よく見ろ足元。あの巨大な像がこんなに小さく。それこそが大いなるアテナのクロスなのだ。お前たちのクロスがよみがえる時には人間の血液を必要とするように、アテナのクロスもまたアテナ自身の血を必要とする。しかしそのことを知るのはこのシオンただ一人。ハーデスを相手に戦うには何としてもアテナにもクロスをまとってもらわねばならん。そんな折ハーデス側の方から私たちに誘いがあったのだ。もしアテナの首を取ってくれば死の世界から解き放ち永遠の命を与えるとな。私たちはそれに乗ったふりをしてこの12級に乗り込んできたのだ。アテナにアテナのクロスのことを伝えるために。教えてくれシオン。俺たちは何をすればいいんだ。言ったはずだぞ。本当の戦いはこれから始まるのだと。アテナも釈迦も戦いを放棄したわけではないのだ。何？死んだアテナや釈迦が？それは一体どういうことなんだ。それは、ハーデス側がくれた束の間の命、どうやらそろそろ終わりのようだ。シオン！だが、その前に、お前たちに与えるものがある。お前たちもアテナの血によってよみがえるのだ、ブロンズよ！これは？そうだ。アテナの血によってよみがえった。それこそまさしく最強最後のクロス。私に構うな。お前たちはすぐにハーデス城へ向かうのだ。そしてアテナにこのアテナのクロスを必ず届けるのだぞ。分かった。必ず。頼むぞ若きアテナのセイントよ。シオン。どうこう。できればお前とは今しばらく語り合いたかった。何？すぐまた会える。そうだな。243年も待ったのだ。今しばらく待ったとしても苦にはなるまい。また会う時まで、さらば友よ。アテナを撃ったサガ、シュラ、カミウ、彼らはアテナの遺体をハーデスに献上すべくハーデス城へと向かった。そこに待ち受けていたのはスペクターたちの統括者である謎の女パンドラと最強のスペクターである冥界三巨頭の一人ラダマンティスだった。さすがはかつて最強を謳われたゴールドセイント。よくぞ12時間以内にアテナの屍を抱いてきたものよ。まあ日の出までに取ってこねばハーデス様にいただいた束の間の命も朝日と共に消え失せてゆく。お前たちも必死であったのであろうがな。さあ早くアテナの死に顔を見せよ。
死体はどうした？パンドラ、後ろを取らせてもらった。知っているように俺の剣はエクスカリバーだ。ちょっとでも動けば首が落ちるぞ。首と胴がつながっていたければハーデスのところまで連れて行け。ハーデス様に会って何とする？もちろん首を取る。今度は本当に我らの意志でな。なるほど、見上げたものよ。さすがはアテナのセイント。今まではすべて我らを欺く偽りの行動だったということか。だがお前たちは大事なことを忘れていない。わずかに残っていた力も急激に失われていく。何を、一体何をした？私は何もしていない。ただお前たちはあの天窓から差し込む夜明けの薄明かりを浴びたに過ぎない。ハーデス様からいただいた12時間の命、その命の消え去る時が来たということだ。一つだけ答えよ。アテナは、死んだはずのアテナはどこへ消えた？アテナが神とはいえ、その体は生身の人間に過ぎん。死んだ人間が行くところは死の国へと決まっていよう。あ、まさかアテナはハーデス様と差し違えるつもりか。伝令、これよりこの地上のハーデス城を捨て全員冥界へ向かう。一刻も早く冥界のハーデス様を守る体制に入るようスペクター全員に伝えよ。サガよ、残念だがアテナの思い通りにはならん。ここがハーデス城。先に行ったゴールドセイントたちのコスモを追ってここまで来たものの、彼らは一体どこへ行ってしまったんだろう。あなたたちは我が師カミユ、シュラ、サガ、お前たちには先輩としてゴールドセイントとして何も残してやることができなかった。だがせめて。分かっている。僕たちはせめてあなたたちの魂を引き継ごう。そして忘れない。この時代に死してなお正義を守り通そうとした黄金のセイントが言ったことを。ん？お前たちは？言わずと知れたアテナのセイントだ。これからはお前たちが苦しむ番だぜ、スペクター。怪我をせぬように教えてやるが、このハーデス城にはハーデス様の結界が引かれている。故にここに入り込んだ敵はその結界に触れ自己の力を大量に失ってしまうのだ。お前たちセイントの中で最強と言われるゴールドセイント、そのゴールドセイントのアイオリア、ミロ、ムーですら手も足も出ず、先ほど3人まとめてこの俺に視界の穴へ叩き落とされたばかりだ。なんだって。分かったらおとなしく去るんだな。我々は今から冥界へ赴きアテナの印をあげてこねばならんのだ。待て、逃がすか。一人で深追いするな、セイヤ。俺たちも行くぞ。待て、死ぬ気かお前たち。あなたは。このコスモは我が体温ある老師ライブラの同化。ハーデスの意志に守られているスペクター以外の生身の人間がこの穴へ落ちたら自殺に等しい。二度と生きては戻ってこれんのだぞ。しかしそれではセイヤは。残念だがこのまま死んだかもしれん。しかしセイヤがもしも落ちていく途中で荒屋敷
エイトセンシズに目覚めたとすれば、生きて冥界までたどり着くことができるかもしれん。エイトセンシズ、それではアテナは無論のこと、釈迦もそのエイトセンシズを発揮して死ぬことなく生きながら冥界へ行ったというのですね。そうじゃ。ハーデスは用心深い。地上が完全に自分の支配下に置かれるまでは絶対に冥界から出てくることはなかろう。そんなハーデスを倒すにはアテナ自身で冥界へ乗り込んでいくしかない。アテナも釈迦も戦いを放棄したのではないといった意味がこれでようやく分かったぞ。お前たちがハーデスと戦うためには生きたまま冥界に行かねばならん。つまりエイトセンシズに目覚めねばならん。それができるか。お言葉ですが老師、できてもできなくてももはや俺たちに後戻りはできません。冥界へ向かったアテナにアテナのクロスをお渡しするというシオンから受けた使命も果たさなければならないのです。そうだよ、セイヤだってきっとエイトセンシズに目覚め生きて冥界までたどり着いたはずだよ。うん、俺もそう信じる。よし、コスモを最大に燃やせ。奇跡を起こせ。生きて冥界で会おう。目覚めよエイトセンシズ。冥界、そこは冥王ハーデスが支配する死の世界。エイトセンシズに目覚め冥界に降り立ったセイヤはシュンと合流してアテナの元へと急ぐ。しかしそこにまたしてもラダマンティスが立ちふさがるのだった。カノン、あんたほどのセイントが味方になったなんてこんな心強いことはないぜ。味方？私がいつお前たちの味方になったと言った？確かにアテナに忠誠を誓った。しかしお前たちの味方になった覚えなどない。ましてや女子のように感傷的なものなど足手まといになるだけだ。アンドロメダ、先ほどのお前の戦いぶりは何だ？目の前の敵を傷つけることを恐れてどうする？その敵を倒さなければ次にはその敵によってもっと多くの罪のない人々が傷つけられていくのだぞ。カノン、しかしたとえ敵とはいえ多くのものを傷つけたことが罪になるのならこの世の邪悪を全て片付けてから神の裁きを受けようではないか。それまでは戦い抜くのみ。さあ、分かったら早く先へ行け。わかった、先へ行くぜカノン。かつてはポセイドンまで手玉に取った邪悪の貴様がセイントに説教とは片腹痛い。確かにその通りだ。だが今の私はアテナのセイントだ。これからはアテナのため、正義のため、戦い抜くのみ。ちょろついておるわ、ゴールドセイントの大ネズミが。ファイト！かつては神さえもたぶらかした男、ジェミニのカノン、貴様の実力、見せてもらおうか。いいだろ、霊界サイト。天王星ワイバーンのラダマンです。相手にとって不足はないようだな。体が軽い。冥界にはハーデスの結界もないようだな。ならば
来の力を発揮できなかった。ミロやアイオリアたちのようにはいかず。貴様は結界のおかげで俺がムーたちを倒せたというのか。そうでなければ彼らがあっさりお前ごときにやられるわけがあるまい。今こそ見せてやるぞ真のゴールドセイントの力を。さあ黒木谷までは逃げ場がないぞ。奈落の底へ落ちるか俺の剣を受けるか。ハトモンスター、それは貴様も同じことだぞ。ラダマンティス見るか、押し星の砕ける様を。さあ元老剣を受けるがいい。ラダマンティス、ハーデスの元へ案内してもらおう。グレイテストケアを。ただし地獄への案内よな。ベクターを甘く見るなよカノン。これほどとは。グレイテストプロポーション、このカノンの敵ではない。これほどとは。グレイテストプロポーション、栄養ウィナー。もう二度と迷わん。セイントとして戦い続けるのみ。偉そうなことは言えんな。なんだ今のは。体が動かん。先ほどルネとやらにかけた元老剣は単に幻覚を与えるだけだったが、伝説の魔剣元老魔王剣はその比ではない。かかったやつは与えられた人間を殺さぬ限り目が覚めんのだからな。それにかかってハーデスの元まで行ってもらおうか。バカな。この俺の手でハーデス様の首を落とさせようというのか。その方が手間が省けて助かるというもの。だが安心しろ、元老魔王剣はこれからだ。さあ受けろ。うわ、なんだこの気配は。ラダマンティス、貴様の配下のスペクターどもか。お前たちなぜ来た。はあ、パンドラ様から大至急ラダマンティス様に来られるようにとの伝令が何度もございましたので。アテナを慕ってセイントたちまで何人か入り込んだ。俺はその者たちを先に片付けると言ったはず。はあ、そう申し上げたのですが、パンドラ様は相当待ちくたびれているご様子ですが。わかった。カノン、戦いはひとまず預けておくぞ。決着はこの次に必ず。アテナを追って冥界を進むセイヤとシュンは、死んだ恋人ユリティースのために冥界にとどまっていたシルバーセイントことざライラのオルフェと出会う。パンドラの策略でハーデスに従っていたオルフェだったが、事の真相とアテナの危機を知ってセイヤたちに協力することを決意する。盾ごとの名手であるオルフェは13日に一度ハーデスに琴を聞かせることになっていた。オルフェは冥界の最新地であるジュデッカへ赴き、ハーデスとパンドラ、冥界三巨頭が揃う席でいつも通り盾ごとを弾く最中、さりげなくデストリップセレナーデを奏でる。全てのものが眠りにつくメロディーの中、ハーデスを暗殺しようとするオルフェだったが、そうはさせんぞ。なぜ。
デストリップ・セレナーデを聞いて動けるんだ。悪いが俺はことを聞くような風流な耳は持ち合わせておらんのだ。それにお前のような男が心からセイントを捨てるわけがない。いつか尻尾を出すと思っていたぞ。僕のことの調べ、その耳に響かせてみせる。シルバーセインとか、お前が百人束になっても俺の相手ではないわ。ファイト。デストリップ・セレナーデの効力があるうちに。グレイテストフォーション。ハーデスのウッドリンガーのチャージ。攻撃もらうぞ、ラダマンティス。力ずくでどかしてみろ。お前の細腕でそれができるのならな。バカめ、バカめ。バカめ。トリンガーフィールド。貴様はシルバーセイントでありながら、その力はゴールドセイントさえもしのぐと言われていたらしい。まさかそれで全力というわけでもあるまい。恐るべき強さだ、ナイス・エルティス。ストリンガー・フィールド。やはり君は帰れそうにない。でもこの道を通してでもやらねばならないことがある。少子、ハーデス様から受けた恩を忘れ、アマスさえ拳を向けるとは潔め果てた男よ。確かにハーデス情けをかけてもらう。だがその恩とアテナの命で、アテナと地上の平和のため、僕はハーデスを撃つ。ここまで俺を手こずらせるとは、貴様は地獄に落とすだけではあったな。犯罪ごとかき消してくれる。今さら死後の安息など求めはしない。だが今、まさにこの瞬間だけでいい。関われ、僕を殺すもよ。やるな、バカめ。これで終わりにしよう。なしはしないぞ、ストリンガー・フィール。引き裂け。勝負はこの一瞬。ウィナー。僕の戦慄をものともしないとは強敵だった。次こそはより良い旋律を奏でてみせる。尻尾を出したネズミが、これ以上好きにはさせん。とどめだ、オルフェ。ラダマンティス、お前の相手は俺がしてやるぜ。小僧、こんなところまで来るとは。俺がこいつと戦っている間に、オルフェ、ハーデスを倒してくれ。この地上をハーデスなんかに支配されてたまるか。たかがブロンズの小僧を一人ひねり潰してやる。ファイト。どけ小僧、今は貴様に構っている暇はない。そうはいくか。オルフェがハーデスを撃つまでここは絶対に通さないぜ。このチャンスを逃すわけにはいかない。えい、ちょろちょろと目障りのやつめ。ブロンズの存在で身の程を知れ小僧が。この獣が、このジュデッカで、これだけの騒ぎを起こして生きて帰れると思っているのか。俺はセイントだ。あげたな、この死の手と落ち着はない。えい、今すぐ終わらせてくれるわ。レイテスト
ストポーション。相手にもならんわ。本当に恐ろしいパワーだ。今頃分かっても遅いわ。死ねえぞ。まだまだ。俺のコスモよ。奇跡を起こせ。ペガサス。ローリングジャッシュ。これで終わりだ。ウィナー。地上をお前らに支配されてたまるか。ちょっと手加減しすぎたかな。なぜハーデスがアンドロメダと同じ顔をしているのか。いや、どのようなからくりがあろうとこの勝機逃すわけにはいかない。聞け、オルフェ最後の調べを。ストリンガーフィーネ。何？消えた。オルフェ、後ろにラダマンティスが。おっと、お前たち動くなよ。撃てばオルフェの体も貫くことになるぞ。さあ、パンドラ様やミーノス、アイアコスを元通りにしろ。ストリンガーフィーネ。何？せや、僕もろともラダマンティスを倒せ。オルフェ、僕はどうせもう助からない。こしゃくな真似を。せや、早く僕の命を無駄にするな。許せ、オルフェ。ペガサス流星艦。オルフェ、しっかりしろ。オルフェ、アテナを頼む。アテナを。オルフェはもうそのこと戦いのためなんかに使わなくていいんだね。そうさ、これからは星になって愛の歌だけを奏でるがいいさ。夏の夜空、こと座の方角に耳を澄ませば聞こえるというオルフェのこと。ラダマンティス。何をしようが、お前らごときひよこの剣などこの俺に通用するか。さあ、送ってやろう。無駄死にしたオルフェのもとへ。待ちなさい、ラダマンティス。要は戦いを好まぬ。控えよ。シュン。この威厳、この神聖さ、真似などではない。確かに、まるで人代わりをしたような。これはシュンじゃない。シュンがハーデスそのものになっている。控えよ、ペガサス。アンドロメダの体はすでに世のものとなった。